や埋まってるだけじゃないの。うわー、これはやばいぞ。カメラの保護だけしといてくれ。あら、でもちゃんと窓をやってるんだ。ほら、閉めてるんこういう草むらとか、アイルランドとかもこんな感じの草むらだね。風にいけないでしょう。あ、ライオンみたいになってる。確かにそうだよね。これこのスケリックというか、あとはウエストコーストしてなんだっけ、キラーになんだっけ、ゴールデン、そんな感じ。うわ、すげえ霧。
ブラック